はいどうも、タマヤです。今回も川崎フロンターレで日本人ユースからの補強のみでチャンピオンズリーグ制覇を目指す監督キャリアモードやっていきたいと思います。現在リーグの方は勝ち点56の3位、残り4試合、優勝はもう不可能だが、下手したらねチャンピオンズリーグ獲得圏内の4位からこぼれ落ちてしまう可能性もあるので、そこだけ注意しながらやっていきたいね。そして前回チャンピオンズリーグ準々決勝でレアルマドリードに惜しくも PK の末敗れるという形となりました。来季はもっと選手たち成長した状態でリベンジを果たしていこう。ちなみに準決勝はこのようなメンツとなりました。決勝クラシコもありえるね、これ。スペイン勢強いね。そしてドイツ杯も順調でして、前回準決勝を5対0で勝利しております。今回決勝戦も戦っていきます。相手はマインツ、大分トリニータの敵を打っていこう。チームの状況はこんな感じ。前回日村が1成長して88になっています。そして服部も成長して、ついにね大西松尾に並ぶと。個人的にはねまだまだ成長してくれている松尾と服部が来季のチャンピオンズリーグまでにどこまで仕上がってくれるかっていうところ、それが本当にね川崎フロンターレの運命を握っているような気がするので、注目していきましょう。それでは今回はシーズンの終わりまでやっていきます。それではやっていきましょう。リーグ戦相手は11位のビーレフェルト、1対0で勝利、日村のゴール。リーグ戦相手は9位のフライブルク、1対3で敗戦、阿部のゴール。リーグ戦相手は7位のフランクフルト、1対2で敗戦、阿部のゴール。さあリーグ最終戦、相手は首位のバイエルン。ちょっとフロンターレ終盤失速して、現在来季のチャンピオンズリーグ出場圏内ギリギリの4位ですが、ここでなんと負けて5位のホッフェンハイムが勝ってしまうと、得失点差では圧倒的にホッフェンハイムの方が上なので、順位が入れ替わってしまうと結構やばい状況ですね。そこまで追い込まれるとは思わなかった。そしてここで首位のバイエルンっていうのがね、持ってるんだか持ってないんだか、ちょっとここは確実に勝ち点1以上は取らないといけない盤面。シーズン最終戦プレイしていきましょう。さあただそんな負けられない中でも、あくまでもね来季につながる試合をしていきたいと思いますので、また新フォーメーションの開拓といったところで、このえげつない攻撃的フォーメーションを試していきたいと思います。ダメだったらすぐに変えよう。もう守備は完全にこの3枚頼み、あとはもう圧倒的に攻撃で結果を残してくれといった感じで、バイエル殴り倒していきましょう。シーズン最終戦キックオフ。おっとこれはまずい。ナイス松尾、気をつけていきたい。いや完全フリー、いやーいかれた。やっぱり守備は脆いな。大事なのは攻撃がどうか。0対1。だいぶ密集してんな。うまく開いていきたい。さあフリーだ。オッケーナイス。田中尾が上がってくる。いいね、お望み通りの打ち合い。1対1。ナイス服部。さあ日村、ナイス松尾。さあこの辺うまいよ。いやーまずい。オッケー近藤ナイス。ここで前半終了。前半終わって1対1。まあこのまま引き分けでもいいんだけどね、やっぱ当然勝ちを狙っていかないと足元救われるので、また変えていきたい。ちょっとね守備が脆すぎる割には攻撃のパンチ力が足りない。もっと冒険していこう。もう前線はみんな裏抜けていこうよ。で戦術ビルドアップ、高速ビルドアップ、これを使っていこう。そしてチャンスメイクはフォワードラン、あんまり手数をかけずにシュートまでいきたいね。後半キックオフ。
平野からいいクロス。いやまずい。オッケー、武田。さあガンガン裏抜け仕掛けろ。パスは智也に任せろ。いい上がりだ。さあ田中を。いやそしてもうカウンターはこの3人任せ。頼むぞ。さあナイス今度。うまい。さあいい攻撃力だ。相手の枚数を上回っていく。いいね。結構流動的だな。オッケー、そこ取れるのでかい。頼むぞ松尾。いやまずいな。危ない。いやオッケー、ナイスブロック。服部か。今のは救われた。いやそこ頼むぞ。オッケー、武田。いや、ぶね。行かれたかと思った。さあ、チャンスになるか。いやー、そこ通らないのね。オッケー、ナイス。前につけたい。オッケー、オッケー。さあ、こっから。いいよ。ヒーラー、オフサイド。いや、そこがオフサイドか。ここは失点できないよ。服部。ちょ、あぶねえ。いや、もうここは引き分けでいい。時間使おう。おい。あぶねえ。試合終了。リーグ最終節。1対1の引き分け。これでフロンターレはリーグ4位が確定。来季もチャンピオンズリーグで戦っていくことができます。日村1アシスト、田中を1ゴール。ちょっと今回はあまりにも無茶な冒険だった。あのフォーメーションはもう使うことはないだろう。さあ、今シーズンを締めくくる。ドイツ杯決勝戦。相手はマインツ。ここ優勝して気持ちよく今シーズンを締めくくっていこう。ここもプレイしていきます。やっぱりフォーメーションはね、変に冒険するよりも、このフォーメーションでどういう設定をしていくのが一番ベストなのかっていうのを探っていった方が優勝には近いのかなと思います。また、阿部裏抜けの日村ターゲットマンでやっていこう。ちょっとフォワードランがいまいちだったんで、バランスでいくか。あとはこのペナルティエリアへの侵入だよね。ちょっとここマックスにしてやっていこう。メンバーはこの布陣でいきます。ドイツ杯決勝キックオフ。佐々木。さあうまい。頼むぞ。いやフリーだ。オッケー、ナイス松尾。いいパス。さあ服部。うまい。佐々木から阿部。いやうまいね。さあ決めたい。オッケー、ナイス。いいポジショニング。日村ナイスゴール。阿部のキープが見事。日村のゴールで1対0。ナイスカット。日村いいパス。おっとこれはレッドでいいよ。カード出るよな。いやイエローかよ。決定機だろう。
いい展開。日村から阿部、打っていく。いいぞ。おっとこれはまずいぞ。いや一人に行かれんのよ。オッケー、危ない。いいパスだ。さあ阿部から日村、そして佐々木、ここ取りたい。オッケー。さあシュートまで日村。オッケー、ナイス、調子いいね日村。さすがうちの9番。2対0、ここで前半終了。前半終わって2対0、2点リード、盤石の試合運び。やっぱりシンプルに戦うとうちは強いね。ここは変に迷走せずにこのまま後半行きましょう。後半キックオフ。さあいいよ今度。もう一回、佐々木智也、さあ粘る。さあ近藤から阿部。おっとこれはまずい。ここは武田、これはいい抜け出し。日村、惜しい。ナイスカット、服部から智也、ナイスゴール。いいとこ残ってた、あそこに出せる服部も見事。3対0、さあチャンス。オッケー、じゃあ残り少ない時間ですが、今の戦術のペナルティエリアへの侵入マックス、これと対比するために極端に1にしてどんな感じになるか試してみたいと思います。さあ阿部、うまい、さすがすぎる。1にすると前線の2枚がより自由に動けるってことか。阿部うまいね。ディフェンスを引きつけて剥がした。4対0、ゼロで抑えたい。ナイス田中を、これはうまい。さあ日村から阿部、うまい。さあもうパス2本ぐらいで一気にゴールまで行ってしまった。素晴らしいカウンター。5対0、ナイス対応、うまい。ここで試合終了。ドイツ杯決勝5対0で勝利。またしてもドイツ杯を制しました。ペナルティエリアの侵入は1にしてもねかなり良かったから、そこは煮詰めていく必要があるね。日村2ゴール1アシスト、阿部2ゴール、智也1ゴール2アシスト、服部2アシスト。さあ今シーズンのスタッツ見ていこう。まず得点王争いの方は最高が阿部の15ゴールでの5位。今シーズンは爆発しきれなかった。アシストランキングは藤原の2位が最高。さあ今シーズン絶好調だった田中を、31歳にして全盛期、4ゴール3アシスト。ただ今季は数字以上の結果を残してくれた。平野8ゴール3アシスト、リーグではね結構な活躍を見せてくれたので、来季はちゃんとねチャンピオンズリーグの方も絡めてってあげたい。藤原智也、さあトータル17ゴール17アシスト、いや十分すぎる活躍。今まではねアシストマシンって感じだったけど、今季はもうゴール数もついてきて和製デブライネと個人的には勝手にそう思っています。近藤5ゴール4アシスト、今季輝いてくれた選手の一人。安定したプレーでねチームにも安定をもたらしてくれた。佐々木11ゴール10アシスト、両方2桁は見事。佐々木もねあんまり目立ってはないけど、しっかりいい活躍してくれてるんでね、ちゃんとそこは評価していきたい。阿部裕也29ゴール15アシスト、圧巻ですね。さすが総合地96、うちのエース。まだ成長止まってないんで、来季は彼にチャンピオンズリーグ優勝まで連れてってもらいたい。日村13ゴール9アシスト、
悪くはないが今季ちょっとおとなしめだったかなっていう印象。ただ能力は88と申し分ないところまで上がってきてくれたので彼も来季の活躍に注目していきましょう。そして陰ながらに育てていた菅原、リーグ戦7ゴール、これは見事。この調子なら来季のチャンピオンズリーグももしかしたら絡んでくるかもしれない。選手の成長を見ていこう。さあ正ゴールキーパーの武田が伸び悩んでいる間に、多分ねカットしたと思うんだけど、しれっとユースから上げたこの酒井翔というキーパーがね、18歳ながらにしてレンタル先で能力爆伸びしてくれたのでおめでとうございます。来季から正ゴールキーパーです。18歳で身長192センチ、そしてこの能力、いやちょっと来季からの活躍が楽しみ。さあ前田優也、もうちょっとね成長してもよかったかなと思ったんだけど、まあ3は成長してるんでこれは許容。服部82から86、いやめちゃくちゃいい成長してるね。彼ももっともっと伸びてチームを押し上げてってもらいたい。レンタル復帰組でここまでやってくれるっていうのは本当に嬉しい誤算です。松尾も見事83から86と、彼もまだ成長は止まってませんのでもっともっと上に行ってほしい。そして大西もね、彼ら2人の成長を見てか成長が止まってる中、負けじと1成長して86となりました。そしてもうちょっとで87に行ってくれるっていうね、非常に頼もしい。さあその他で言うと田中尾がもうねとっくに成長期は過ぎているが根性で83に持っていったと。平野も78から81、見事な成長。トメはねここに来て一旦成長は止まってしまいましたが91から93と、見事な成長。佐々木も同じく一旦成長はストップしたが93に到達と。そしてまだ成長がとどまることを知らない阿部優也、92から96、来季はぜひ99まで育ってほしい。そして日村もね、ここまで育ってくれるとは思わなかった。彼もね同じくレンタル復帰組でいわゆる雑草組ですが88まで来てくれました。こっそり育成している菅原は75から78。それでは次回からまた新シーズン始めていきます。今回はこの辺で終わりにしたいと思います。よかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。